やっほー、はい、あやだよ、ひめかだよ。初めてやね。え、マジでさ、すごい、なんかすごくない？意外で、ね、動画撮んの同い年やんねんね。そう、ということで今は韓国にいます。コリアンコリアン。これもうほんと急遽決まったんだよね。急遽、なんかあやちゃんがヨーグルトを乗せて、そうで、そのヨーグルト韓国のやんな、姫も好きみたいなコメントしてんの。うん、そうで、そしたら韓国行くんだけどこの日空いてないって来て、あ、そうそう、姫が上海から韓国に3泊おる予定やって、でそれやったらどうせやったら韓国行きたいねって話してんだったら、うん、その日あやちゃん空いてないかなと思って、 そしてたまたま空いてたの。やばくない？運命だよねこれって。めっちゃふっかるだから、やっぱあやちゃんが。そうなの、ふっかるなの私って。ということで今日は質問を募集したので、まあ、答えていきたいと思います。その前に私の今日の買った購入品紹介し勝手に購入品紹介お揃い買ったよね。あ、一緒に買った。こちら、じゃーん、携帯の裏に貼るやつ。マジでめっちゃお揃いが多いねんな、たまたま。指輪もそうやし、本当に指輪も2個お揃い。そう、一緒やね、2つとも一緒やね。やばくない？今回つけてきてた姫の指輪が、そっちも知ってたけど、そっちもあやも持ってるみたいな。やばくない？やばいと思って。あとは洋服もお揃い買ったよ。お揃い買った。カバンのシャネルの黒も一緒。あ、そうこのバッグね。で、なんかあやちゃんがこのバレンシアガの時にこれ姫ちゃんにタンプレで買うか悩んでって言ってくれたカバンがあって、 それも姫持ってた。持ってたの。だからマジ危なかった。あやちゃんのその姫の好きなもののセンスがドンピシャに分かってくれてるの。本当に？すごい。あ、これね、これお揃いの可愛い。これマジで可愛いの。アディダス行ったんですけど、行ったんですけど初めて見たよね、こんな、うん、めっちゃ可愛い。てか履いた方が余計可愛い。履いた方が可愛いんだけど、でもまあそれはインスタをチェックしてください、私たちの、はい、明日カメラマンするわ、姫が。これ、うん、これまずね、ベルトがね、キラキラなの。やばくない？これこれマジ可愛い。そんでこんな感じでダボっとしてて、ここ最高、3つこうやってある。そう全部可愛かったよな。これマジで可愛い、本当に可愛い。私は本当はもう1個下のサイズ買ってもよかったんだけど、めっちゃ悩んだよな。めっちゃ悩んだ。でも早く欲しくて、やっぱり。あ、それでそっちにしたの？そう明日行きたいなと思って、うんうん、買っちゃった。と、あと、え、上もお揃いだよね。だって上も一緒。トップス、これもお揃いで買いました。だから私たちには叶える夢がいっぱいあって叶える夢がいっぱいあって、まずはハワイに行くっていう。ああ、ハワイ行きたいね。かわいくない？かわいい。プチッとしたやつ、使いやすいよね、うん、薄いから。そうインしてね。そうで、あれ履いちゃってね。そう、絶対かわいいからマジで。で、あやちゃん、あの、このこのとんがったサングラスしてね。そのイメージで、ちょっと顎上げて写真撮るファンじゃん、およファンの人よく見てますね。そう、アディダスでこんな感じ買いました。あとはクレイジーも来たし、あのマフラーも買ったよ。あ、そうだ、アクネのね。可愛かった。アクネのマフラーも買っちゃったんです、ついに。アクネのマフラーずっと欲しかったんだけど、やっぱ高いし。可愛い。これなんか秋カラーあるね。超可愛い。せやねん。せやねん。姫と一緒に乗るからちょっと関西弁映ってんの。せやねんな。可愛くない？可愛い。これ男受けしそう。わかんの、ね。でもうちらはクリスマスの予定なし。びっくり。姫かちゃんもだよ。クリスマス。そうだよ。こう見えてね。クリスマスは仕事に注いできたから、なんか今更どう過ごしていいか分からへん。逆にね、うん。うちもそうやねん。うちもそうやねん。ということで募集したので質問を、うん、2人で答えていこうかなっていう。姫かちゃんとは何で知り合ったんですか？ガールズアワード。あ、そうだ、楽天ガールズアワードの、あのさ、みんなが写真撮ってるスポットで、うん、あやちゃんと JP 君を見つけて、うん、でたまたまあやちゃんも知ってる人が、あ、そうだね、マネージャーがね。そうで、姫もその人のこと知ってて、うん、で同い年だよみたいな、うんうん、でなんか喋るみたいな、うん、で姫も YouTube 見てたから、うん、あ、喋ってみたいですって言って、そうだそうだ、その時に喋ってた。そうだ。で写真撮って、そうで DM とかやり取りしてて、でそれで多分 JB 君にヒカル君の、ああそうだね、呼んでみたいな。そっからゴチで、そうだ、ゴチで仲良くなったよね。ゴチで仲良くなった。っだって4回ぐらい撮影あったから。そうだね。これ食べます。何も言わずに食べてんの。こちら、最近困ってること。最近困ってること聞きたい。ゆうかちゃんの最近困ってること何？ ある。何？一個ちょっと困ってることがある。何？なんかでもこれちょっと深い話になりそうなんだけど、いいの？いいよ。ちょっと今ほんまに困ってることがあって、うん、キャバクラを姫辞めた、辞、うん、めたっていうか一線引くみたいなの書いたやんか、うんうんうん、でも姫ちゃんとあの発表の時にキャバクラを完全に引退するわけではないし、うん、これからもエースグループとかキャバクラとの関わり方を考えていきますみたいな書いてんやん、うんうんうん、でも姫世間に引退みたいな書かれすぎて、うん、えっと思って、うん、まあ今までみたいに数字追っかけたり、うん、自分がバリバリとかするわけじゃないし、うん、新しい仕事
やっていきたいから、うんうん、この仕事を一区切りやっぱつけないとさ、うんうん、中途半端にはしたくない、うんうん、やってる以上。でもなんかずっとこれしてても目標もないっていうのも事実だったし、うんうん、このキャバクラをこれからどうしていこうって考えてってんけど、引退って書かれすぎちゃって。確かにね。姫でもこれからキャバクラのことを、まあ、レイズってお店で働いてんけど、うんうん、そこでどういう立場になっていくかとか、まあ、出勤をちょっと少なくするかとかいろいろ考えてたのに、うんうん、あれみたいな、出にくくなったんだ。そう、なるほどね。で結構困ってて、なんかそれでさ、姫、うん、お客さんはみんな理解してんね、うんうん、お客さんにはもともと姫こうでこうでっていうの全部説明してるから、うん、お客さん理解してんねんけど、うん、お客さんにも聞かれんねんよ、うん、姫真意やんな、完全に引退みたいな、うん、え、そうやねん、書いてんねんって言ってんだけど、言われすぎてて。確かに、あやも最初引退かと思って。え、そうやね、みんなだってさ、そうヤフーニュースとか LINE ニュースはやっぱ卒業みたいなね、それがさこう話題になるからさ、うん、そう書かれちゃうねんけど、うん、それで姫がさ、じゃあ何かでキャバクラ出ますみたいな、うん、なった時に何やったんって言われたくないやん。いや、確かに、やめてないやみたいなね。そうそうそう、なんかやめたやめた詐欺みたいな。確かに、いや、お客さん理解してるし、うんうん、でそれが今なんかすごい困ってて。姫、確かに言っとくなんだやめてないですそうやね、現役ってことでしょ。現役ではない、自分の今これからのことを話し合ってる途中やから、うん、はっきりここで今決まってないか言われへんけど、うん、ただキャバクラの仕事に今やめたわけじゃない、携わっていくから、うんうん、これからもこれも福田のとこ話なんだけど、うん、夜で姫は今までなんかこんな仕事ができたみたいなの嬉しかったんや、うんうんうん、コレクション歩けたとか、うん、なんかこんな雑誌撮れたとか、そうそうそう、姫そこで自分がキャバクラでやっててそれができたっていうのが嬉しかったのに、うん、自分がやりきったから位置抜けみたいなのもしたくなくて、うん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 、夜のなんかこの代表でみたいな感じ、今までやってきたのに、うん、なんかじゃあ自分がこうなったら終わりみたいなしたくなくて、うん、ほんまに夜の偏見なくしたいと思いながらやってきたのにって思ってて、もう姫かは夜をしないみたいな、うん、確かに、ね、違うと思ってっていうのをちょっと最近姫が相当困ってます。確かに、それ困るよね。どこで発信してどうしようっていうのを結構困ってた。じゃあ友達に言っとくね、うん、言っといてやめてないらしいよってっていうのがあるんで、分かっていただけて嬉しいっていう、ね、てかさ、姫かちゃんと会うのにとかってさ予約必要なの？あ、でもこれからはそうなっていくかもしれない。へえー、今までは特にはあれだったの、予約とか、うん、同伴以外はない。へえ、ご飯とかはもうずっと予約とかあったけど、うん、来店に関してはまったりはしなあかんかもやけど、うん、絶対会えるから来てくれたら。へえー、そうなんだ。でも半分女の子のお客さんか。すごいね、それってもうさキャバを変えてるよね。嬉しかった、業界を。女の子からお金受け取るって受け取りにくいやん。確かにね。だからなんかほんま最初はなんか申し訳ないっていう気持ちで接客しててんけど、うん、でも女の子はそれを目標にお金貯めてモチベーションにしてくれてたから、もてなさないとダメだと思って、うんうんうん、全力で、そう、全力で楽しませようと思って頑張ってた。すっごマジリスペクト脈なし男子に振り向いてもらう方法だって。え、ひろかちゃんの知りたい脈なし男子、うん、アタックとかすんの？へんへん、しないの？ジャッキヒン、どうすんの？じゃあさ、この人気になるって時どうすんの？ジャブを3回ぐらい打って、うん、例えばどういう、どういうだろう、白濃いからな、うん、なんかこうさらっと、うん、てかさ、これ食べたことあるみたいな、うん、そこの食いつき方とかで、うん、あるあるで終わらされたら、うん、あってなるし、うん、そこでなんかこう、あ、あるでみたいな、これここ、うん、ここにあるらしいみたいな、うんうん、え、すみません、そこ場所行ったことないから行かれへんみたいな、うん、で、なんか相手がちょっとでも興味持ってたら一緒に行くって言ってくれるよ、うんうんうん、そこのなんか探る、あー、ちょっとずつね、相手が自分への興味度を探る。確かにね、ジャブを3回ぐらい打って、うん、え、それ直接的？直接の話全部、LINE とかはしないの？ LINE？ってぶっちゃけ攻撃できる、うん、アタックできる、できるくない。あやとかは逆に LINE で見るのね。それを直接だと緊張しちゃうし、うん、あんまりすぐぐいけないから、うんうん、LINE でどう会話を続けさせてくれるか。あ、例えば食いつき、 それこそ LINE の食いつきで続かそうと思うとスタンプ度はされるから、ね、そうそれも例えばなんか何々気になってるんだけどこれ面白くないとか言ったら、面白いよね、俺も見たことないけどとか、うんうんうん、自分の話を含めたとか、はいはいはい、LINE で会話するタイプで直接するタイプだ、まあ、どっちもあるけど確かにそうやね、うん、直接の方が今はやりやすいかも、うん、LINE をそんなこう長々してる時間もないし、確かにね、っていうのがあるんかな、ね、それを振り向いてもらうってさ、むずいよな。確かにね、脈なしってむずいよね、うん、あやだったら結構すぐ諦めちゃう。そうやね、いいや、前でも、ね、いいや、ちょっとでも可能性を感じたら頑張れんねん、うん、そう感じないとさ、なんかやる気なくなんない、無理やねん、はあ、もういいやってなっちゃう、うん、何フェチ？で、ひめかちゃんのこと何も知らないんだけど、あや何も知らないんだけど、あ、
れ姫がイケメンすぎじゃないっていうのを言ってたよ、うん、でも言ってたじゃん、それが話じゃん、ガチでなくて、そう本当にね、言ったらフェチもそんなないねん、え、なんか 何フェチって、例えば、あ、いや結構腕とか、腕が結構筋肉とか、ごつい人好きやもんね、そうそう、ちょっとごつめのなんか胸板が熱いとか、うん、なんか胸板熱かったらさ寝るときさ立たない、え、けどさ、なんか包容力、包容力なんか、まあ、カリカリよりいいよな、カリカリより、え、なんだろうな、でも声とか、あー、匂い、匂いね、でもさ、匂いさ、これいい匂いかどうかとかじゃなくて、うん、自分と相性の合う匂いってない？いい匂いやけど、うん、別になんかこう自分の中でハマる匂いじゃない、香水とかじゃないってこと？そう、なんか本来の、あー、わかるわかるわかる、お風呂上がりとか、うん、そなんか食べたとかそんなじゃなくて、もう鼻から感じるあの匂いが、うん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 、自分と相性が、あ、なんか違うってか、あれ、やばくないそれ本能的に好きになってる、本能的な、そうそうそう、めっちゃ本能女じゃん、クリスマスやってないしな、クリスマスの予定はマジで2人で話してるねクリスマス予定マジでないって、しかも土日やった、え、マジで日月、2人の共通点、大雑把、大雑把、同い年、大雑把、似てるって感じる時ある？なんか姫も結構甘えるのとか、うん、自然にこうできるって思ったけど、うん、それ以上にあやちゃんってめっちゃ甘え上手だと思う、え、嘘、そう、あや甘えてるつもりないけど、うん、え、分かってる、それも分かってる自然とね、あ、本能的な感じで、嘘、こう甘えようと思って甘えてる、甘えっていうか、うん、なんていうかな、こうベタベタする甘えとか、うん、こうするしなとかそんなんじゃなくて、うん、自然にこうあやってあげようみたいな、うん、をくすぐる何かを持ってる気がする、マジで多分ね、妹なだけじゃないそれ、あ、それもあるかもそんな感じ、そう、妹キスってないかもしれない、妹キスなだけ、なんだろうね、でもタメっていうのはめっちゃでかいよね、うん、でかい、やっぱりこれ一個違うだけで、え、そう、全然違うんだよね、ちょっと違う、わかる、タメっていうのがめっちゃいい、でかい、あやもなかなかタメの友達いないから、うん、久々、しかも違う業界の子、うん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 、で、あんま、違う業界やからこそ楽やし、え、そう、なんか何でも言えちゃう、あんまり言えないようなことも姫香ちゃんにだったら言っちゃうみたいな、言いやすい、そう、業界が違うからね、うんうんうん、でもやっぱ同い年やからなんか共通もあるしね、そういう意味では、ね、彼氏の親友がキャバクラをやっている女友達なんですか、嫉妬してしまいます、二人はどう思う、逆にキャバ嬢やったら安心、姫やったらできるけど、確かにね、だってもう仕事やもん、うん、あやも地元の友達とかキャバで働いてる子多いから、仕事、素人の女の子行かれるよ、よくない、そうだ、そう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 、うん、キャバクラの方がちゃんと仕事だし、あっちがね、あっちがね、うん、ちゃんと仕事をしてるだけだから、確かに、普通にそこら辺にいる女に行くより、女の子とご飯行かれた方が嫌だよね、なぜ、そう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 、キャバクラの方が納得できるっていうか、うん、安心できる、周りにいなかったりとかしたら理解できないかもしれないけど、あやも周りにいっぱいいるから、そこは理解が本当あるから、彼氏がキャバクラ行ってても全然 OK、 うーん、そう、連絡くれたらいいよね、そのそうだね、行ってくれとかさ、うんうんうん、隠れて行かれたりしたら嫌やけどな、でも隠れて行ってても別にいいかもよ、マジ、キャバクラなら、そうなんや、隠れて普通に一般の女の子と会ってるはやばいけど、うん、隠れてキャバクラを、生き方にも言わへん、例えば自分が軸になってキャバクラ行こうって言ってるのと、先輩とかに、ね、付き添われて行ったっていうのもまた違うんかな、でもキャバクラ行こうしてはちょっと大丈夫かも、まあ、姫の場合なんかもう、もしそこでキャバクラ遊ばれたりしたらキャバ嬢やってから、うん、顔がなくなるから嫌やったけどね、あ、そういう意味では確かにね、 MBTI って何なの？ MBTI は自分の性格診断やったことある、うん、やってみてほしい、長いけど時間かかる、待って、付き合う条件、ひみかちゃんのこれはもう全国の男も女も気になってる付き合う条件、うん、タイプでもそうやし条件でもそうやねんけど、うん、自分がこれは絶対と思ってたり自分のタイプと思ってる人と、うん、まあまあ付き合うやん、うん、でも付き合ってったら別れた頃にはそのタイプがひみは嫌いなんだよ、うん、だ昔だったらオラオラが好きやってるけど、うんうん、それと別れた時期にオラオラ嫌いになって次反対のイエスマンと付き合って、うんうん、でも次イエスマンがなんか自分の意思ないなと思って嫌いなで、うん、で次はなんかこうめっちゃ几帳面な人、うんうん、その几帳面がうざくなってとか、うん、なんかどんどんこう変わっていくから、うん、条件も前までやったらこう、うん、強くて優しくてとかいろいろあったし、まあ、今やったら結構姫ちゃん姫ちゃんって してくれる方がいいかも、うんうん、で癒しでおってほしいかな、確かに、なんかどうやったら好きなのその人のこと、分からへん、感覚フィーリングみたいな、フィーリング、マジ本能の本能女じゃん、でも姫優先結構仕事やから、うん、仕事でさ結構波あるっていうか、うんうんうん、感情をいろいろさコントロールしてるやん、うんうん、だから恋愛で涙出されすると嫌、あー、なんかたまにおるやんカマッチョなやつとかさ、うんうんうん、大人ほんまにみたいな、うんうんうん、ってよりもちゃんとなんか普通に癒しでいてほしい、あ、ずっと癒しの場所、はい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 、癒しの恋愛がしたい、ハラハラな恋愛より、そうだね、いやお金とかはさ自分よりも稼いでてほしいとか、いや別にない、別になんかある程度稼いでるからさ、そのお金を見るっていうよりは、うん、生
格、お金の件ではなんか使い方の方が大事かも。いくら稼いでるかじゃなくて、うん、持ってんのにケチとか最悪やんって、うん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 、それやったらある程度で男気のある人の方が好きやしとか、ちゃんと自分払ってくれるとかね、デートの時は払ってくれるとかね、なんかさ割り勘がどうこうみたいな話でさ、うん、よく TikTok が流れてくるやん、うんうんうん、別にお金を出したくないわけじゃなくて、うん、お金を出してあげたいっていう、うん、そのプライドがない男が好きじゃないっていう、あー分かる分かる分かる、あ別にいいねんで、うん、いいねんけど、あいいんやってなんねん、分かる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 、なんかさ出させてていいんやってなって、なんて言うんだろう、そのなんか思いみ、なんか自分への思いみたいなさ、うん、かっこつけてほしかったなっていうのがある、ね、そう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 、払ってもいいんだよね、全然全然いいねん、そこはなんか、まあ、姫も悪いんかな、でもかっこつけてもらう、かっこつけてほしいよね、そうそうそうやねん、なんて言うか分からんけど、分かる分かる分かる、あれメンタル強くする方法だって、プライベートの充実じゃん、あーそうだね、うん、仕事でいろいろさ姫もさ、うん、結構言われてきたけど、うん、プライベート本物ねの、うん、プライベートがちゃんとあれば、うん、大抵のことをまあいっかって思うようにできるから、確かにプライベート大切だわ、だからこそ恋愛でさ振り回してくる嫌じゃない、そうだね、うんうんうん、こうやって表に立ってるから余計さ、うんうん、あるな、それは確かにな、落ち込むことはそれはあるからね、やっぱりそうだね、私でもさえさ一番嫌なのがその女関係のトラブルが一番嫌いなのね、あえ女同士で、女同士とか友達とかとの、キャバクラってなんかそういうイメージが結構あんのね、なんか女の子同士の怖いみたいな、そういうのをさどう乗り越えてきたの、でも多少はあるじゃん、だってさみんな戦ってきてるさ、ね、今はもちろんもうこの 2,3 年ないけど、うん、最初の1年とかはやっぱさその姫入って 2,3 ヶ月で1番ってなったらさ、もともといた1番取ってた子からさ、すごい圧もあったり、うんうん、お酒飲まれへんのになんか自分だけ向こうは飲んでるからさ、うんうん、同じ席でも、うん、あったけど、なんかその時の方が無視やった、すごいね、もともとメンタル強いんじゃない、分からへん、だって関係ないしって思った、うん、だって別に姫その人に対して何かしてないし、うんうん、何が悪いんっていう精神だったから、うんうん、どう思われてもいいと思った、すごいと思う、それはでも姫思ってて、最初友達とかも作ってたけど、うん、やっぱ情が出てきたりとかしちゃうし、うん、でも姫はナンバーその時取りたいし、うんうん、譲られへんわけやん、うん、でも譲られへんにやったらもう友達にはならんとこと思ってたから、そうだね、戦うのすごいわ、友達になっちゃったらやっぱさ、そうだね、揉めたくないとか思うやん、うんうんうん、関係ないって、すごいわマジで、お互いの好きなところ言うよ、お互いの好きなところ、うん、こう見えて本当にガサツってのが本当に楽え本当に楽なの、こういう韓国の旅行とかもめっちゃプラン立ててそうじゃん、マジで裏じゃん、本当に映えとか何も考えずにただ寒さ防止してるだけヒートテックに、前より重々よりヒートテック2枚ぐらいから2枚着てこんなんつけてこんな手袋とかしてこんなマフラーしてインスタと全然違うんですけど映えとかあんま考えないんだみたいな、リアルはそうかもしれない、 それが本当に楽、なんか逆にね、ずっとなんか気にされてた方が気使うの、そうなの、ずっと写真撮って、前髪前髪、そうそうそう、ここでも写真撮りたいみたいな、今1枚も撮ってないよ、そう1枚も撮ってない、やばいって、ほんまに今インフルエンサーってぐらい撮ってないから、そうなんかそういうのがないのが本当に楽、でもそれはお互い様かも、ね、あやちゃんも楽やん、うん、なんかこうずっと写真を撮るとか全くないし、うんうん、今何回か撮ろうかって言っても、うん、めんどくさいからいいこの YouTube もせっかくおかしかったし撮ろうやみたいな、そうそう、本当なんかめんどくさがり屋っていうのがねお互いいいよね、楽、貴重面じゃない、そうやね、やっぱ向こうが貴重面やったらこっちもちゃんとしてあげないとって思うからさ、向こうが楽やな、なんか LINE とかも、うん、結構お互い無視とかするんだけど、うんうん、普通にでもなんか気にせえへんし、うん、気にされてないやろなと思うから、うん、重要なこととか必要なことは LINE 返すやん、うん、まあでもまあ OK みたいな、うん、なかなかこうやったりしないしないね、それもなんか楽か、うん、楽、友達やのにさ永遠にさ連絡取ってる女の子とかおるやん、いるねいるね、何話してんねやろと思うねん、わかる、彼氏でもなくて、うん、明日どうするとかじゃなくてな、うん、今日食べたよみたいな、わかる、すごいよな、すごいあれ、すごいできないできないできんよな、できない、あれもう何か言いたいことあったら電話しちゃうもん、あー聞いてみたいな、そうそう、てか聞いてよってなっちゃうから、そこが本当にいい、なんか楽、うん、居心地は大事じゃんね、一番好きなお酒、うーん、シャンパン以外シャンパン以外シャンパン以外ねってこと、うんうん、ウーロンハイが好きかも、ビールとかは、あ最初は一口だけでいい、あーね、一杯もいらん、マジで最初のこんだけでいい、前は最近ビール飲めるようになった。飲めるようになった？そう、美味しいって感じ。美味しい。そう。飲みやすいのもあるしな。そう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 。ビール好き。昨日飲んだから飲みやすい。男女の友情って成立すると思いますか？するくない？するよね。あやもする。すると思うで。あやもするんだよ。でもこれ。なんでそんな意識し合うんって感じじゃない？でもこれは言うのは女だけなの、マジで。だから女だけがそう思ってるだけで、男はそうじゃないんだよ。そうなの？そうだよ、絶対。絶対そうだと思う。女はあんの。女はそう思ってるし、うん、男友達いるでしょ？成立してるじゃん。うん、相手は違うと思うよ、多分。
だから男は成立しないって言うけど女は成立するっていう私はだから成立する全然すると思うけどね。彼氏の求める絶対条件理解力じゃない。だってさ仕事でさ結構さ自由に動き回るやん海外とか行くやんか、うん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 、そこを頑張ってねとか理解してくれる人じゃないと無理じゃない普通に。確かに。あやはめっちゃ悩むよ。いっぱいあるんだよね。え結構そんなある。ある。例えば、まずは、面白い。あ面白いね。一緒にいて楽しい人、うんうんうん、アウトドア。それも大事。そう姫もずっと外でおるから。そうなんか海外とか一緒に行きたい。行きたいじゃん。行きたい。そこをさなんかしゃあないから行ったらじゃなくてそうふっからな人行きたいみたいな感じがいいよね。ふっからな人がいい。ふっからな人がいい。そう、まあ、結構この3つは結構重要や。うんうん。アウトドア大事やね。大事じゃない。だってあなたたち結構さいろんなとこ行っちゃうじゃん、うん、海外とかさ、はいはい、それをなんかって言わずにいいねいいねって言ってくれないとさ、うん、きつくない。そうなんか無理やり最初こう頑張ってついてこられるって言ってもさ嫌、うん、やし。嫌だよね。それをほんまに楽しいと思ってくれる人がいいな。そうこれが絶対条件かも。旅行行きたいしな彼氏とかとはな。旅行行きたい。絶対にやるルーティーンは何ですか。なんかある。絶対にやるルーティーン。でもさ初めてじゃない泊まるの。今日今日が初めて。でもルーティーンとかわかんない。ゆみかちゃんないけど、まあ、ルーティーン。ルーティーンなんだろう。サプリ飲むとかってこと？でもルーティーンじゃないっす。でもまあまあまあそうやね。なんでサプリ飲んでんの。むくみ、ビタミン、乳酸菌飲んでるらしいです。あの免疫を上げてやっぱ姫動き回るから体力作り、うん、あとまあむくみたくない、うん、それぐらいやな。ルーティーンってそれぐらいかも。ルーティーンないのや。別になんかこう歩くとかもないし。確かに結構だから適当やねんな姫。そういう面ではな。マジでない。すいませんないです。やっぱ男の条件多いな。ねえ。でも気になるよ姫香ちゃんの男の条件は。マジで、うん、あ姫香ちゃんはじゃあ復縁あり派かなし派か。えなしじゃない。なし。だって一回別れてんやろ。別れたには原因があるやん、うんうん、そうあやもなし派って答えたんだけど、うん、動画でそれを得てみたいな感じなのかな、うん。でもまあどっかで結局さその根本的なことって出てくるから、うん、だからどっちかがそこじゃなくてよくないと思う、ね、確かに。かどっちかが絶対に折れるしかないよね。そうでも結局折れててもさ嫌になってくるもん、ね、あっちが折れてるわけやから嫌になってくる来られるやろうし、うん、それを気を使いたくもないし、ね、わざわざ復縁じゃなくて新しいのでいいんじゃない、うん、新しいのね。いつ結婚したいですか。えある、何歳までに子供とかさ結婚とか。なんか元々はさやっぱ17とかの時にはもう24とか5とか思ってたし、うんうん、言ってたけど実際あまだまだ自分にお金も時間も体力も全部まだ使いたい時期やから、うんうん、子供生まれたらさもう第二の人生やん、うん、自分らの中でも、うん、にはまだなんかこう満足いってないっていうか。確かに確かにいろんなことやりたいもんね。でもこういう時に出会う人の方が本物らしいよ。えそうなの。例えば今じゃめっちゃ結婚したいって自分が思ってたら、うん、出会う相手にそういう意識の目で見ていくやん、うん、そういう人と結婚するよりも、うん、もう今は結婚なんかいいやって思ってた時に出会ってそれでもさ結婚したいって本物に思ってるってことやん。本物だよね。本物やんってその気持ちって。確かに。だから、まあ、思ってはないけど今は欲しいなんて全く、うんうん、でもタイミングなんかなって相手がおることやから、うん、今は全然そんな目処も全く立ちませんが、うん、私たち、ね、私たちはいすいませんないです。もう少し結婚発表は時間かかりそう。でもあやも遅そうだな。あやも遅そう、うん、でもあやちゃん結構次付き合ったりとかした時長そう、うん、なんとなくね。うんそう。でもそれ言われる。そう大きい恋愛して、うん、じゃあちょっといろいろさ経験もして過敏になって、うん、それでも次付き合う人って結構こういろんな自分の中で多分大きいと思うよ、うん、確かに。ってなった時はなんか結婚じゃない。それを逃したら多分相当長そうね。やばいってやばいって結婚は20代にしたいんだよね。楽しんで子供がいいから理想よね。理想。それは理想だけど絶対無理だよね。こんな理想別にいつでもいいかな。いつでもいい。マジで現れたらいつでもいい。そうやんな、うん、焦ってもよくないから。そうそうそう焦ってもよくない。だってうちらまだ22だよ。23か23、23だよ。大丈夫だって。若すぎ。ずっと言い続けるわ。何がそうやって18だから19だからって23だから23だから24だからお互いの第一印象気になる。あやの第一印象どうだった。結構そのままやで。でも動画とかで出てるもん、ね、でもあやちゃんほんまこのままやから、うん、なんか分かりやすいし感情とかも、うん、裏もとないし結構、ね、動画のまま、うん、動画のままやった第一印象。嘘。たまにおるやん。なんかあれ動画よりちょっとふてこ、うん、とか全くなく、うん、なんかほんまにそのままって感じ。え、そう動画よりもキラキラしてない普通の普通の女の子だった。そうじゃない。なんかいやもう本当にみたいな
キャバ嬢やしな。なんかそう、なんか他の女なんて興味ないわみたいな。私が一番よかと思ったら、意外と普通の子。普通じゃない？でもあ、お客さんにも言われる。いい意味で普通なの。キャバクラ来た時に、よかった。喋りやすい子で、そうそうそう、喋りやすい普通にって言われるの。なんかもっと尖ってると思ったの。けどキャバ嬢ってだけで尖ってるってイメージあるじゃん。だし、なんか人見知りかなんか。人見知りめっちゃだよね、うん、なんかすごいなんかこんな感じだったからえ意外とみたいな。結構ガツガツ強しなかった、ね、そう、強くなくて弱々しい子だったからえ可愛いってなった。なんかそこが人見知りやねんな。人見知りだったよね最初。なんかあのはいありがとうございますみたいな。ゴチの時の一番最初とかやばかったもんね。あの時はでもあやとはちょっと喋る仲だったじゃん。だから良かったけど、ガルアワの時とかやばかったよ。やばかった。なんかあどうもみたいな、もありがとうございますでなんかパワーみたいなええー、みたいな。意外とそんな感じなんだって思ったもん。悪気はないねんけどね。え、全然悪い感じはしなかったけど、こんな普通の女の子なんだって思ったそうなのです。そう、だから姫香ちゃんとか結構違うかも。いい意味で、ね、かな。悪い意味じゃないよ。お客さんとかにもそうやね。女の子のお客さんも来たりしたら違うみたいな、うんうん、優しい。普通に優しい。自己肯定感を上げる方法は、え、元から高い方を自己肯定感。うん、でも周りにそういう人を見てもらわないと。確かにそれはそう。彼氏とかでもさ、うん、常に可愛い可愛い可愛いって言ってくれる人がいいし、伝えてくれる人が良くない、ね、うん、自信もつけてくれて、うん、姫高校生の時になんか結構こうグサグサ言ってくる人で、うん、その時元彼がそう、うん、結構何かしら文句つけてくる人で、うん、すごい自己肯定感無意識に下がってたから、うんうんうん、でも次付き合った人ずっと可愛い可愛いって。え、わかる。嫌でも可愛くなってくし、うんうんうん、自信ついてくし、可愛いんだってなるよね。そう、だから周りっていうかそういう身近な人はなんか自分のことをこう言ってくる人とは関わらない。友達もそうじゃない。そう、友達もそう。友達もなんかさ、嫌みったらしく言ってくる人よりも素直に、え、その洋服可愛い似合ってるよとか、うんうんうん、素直に言ってくれて褒めてくれる人が周りにいれば自然と自己肯定感上がるよね。上がる。付き合う人たちの環境、そう、本当そう、マジでそうだと思う。環境大事。そう、あとは自分のメンタルを他人は気にしないっていう、自分は自分自分は自分って思えばマジ上がる。彼女いる男性を好きになったらどうしますか？頑張るしかないね。結婚じゃないんやったら、え、なんか結婚してる相手やったら、うん、もちろん手出したらあかんし、うん、自分も好きになることないけど、うん、彼女おる人をやったとしたら、うん、結構頑張っちゃうかもね。あ、マジで。でもまあ結局それで来てくれても、うん、同じことされるんちゃうかなって思っちゃうから、うんうん、ほんまにちゃんと彼女と付き合ってる人やったらもう別にならんけど、うん、でも自分が本気で好きになっちゃって、うん、やったら別に、でもないけど頑張ると思う。いや、もうすぐさま諦める。諦める。うん、恋愛対象から外れる。そう言われた瞬間、まあ、そうやな。でも結局付き合ったところって同じことされると思うからな。そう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 、好きにはならんから分からんけど、まあ、結婚してないんやったらまあまあ頑張るのもありなのかな。確かに選ぶ男やし。確かに確かに。でもなんかたまにおらん、彼女おる人のことばっか好きなの女の子いるいるいるおるよな。いる。人のものやから好きになってるやろそういう人。あーあるね。なんかよく見える。うん、そこは見直した方がいいかもね。見直した方がいいかも自分を。嫌な女のタイプ、嫌なこと言ってくる人。うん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 、シンプルに、シンプルに、うん、嫌やなと思っても関わるか、関わらんだけやからな。そうなんだよね。意外とないかも。関わってこないもんね、その嫌だって思ったらさ、ね、もう関わりやめちゃうからさ、フィーリング合わんかったりしたらな。そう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 、全部にマウント取ってくる人とかいるかも。おる。地味にな。そう、なんか地味なちょこちょこな。そう、ちょこちょこ無意識なんだろうけどマウント取ってくる子とかはちょっと。たまにさ、何々やってんとか、何々買ってんとか、何々してんって、たまにさ、私もこうでさ、私もこうでさ、うんうん、私もこうでさ、みたいな。そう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 、なんか全部にこう自分やったら自分もこうみたいな、うん、こうおるよね、うん、とか、まあ、はいはいって聞くけど、なんかその自分が言ったことを全部否定から入る人とか、うん、嫌かも。でもさみたいなね。そう、でもとか。逆に肯定から入って、あ、いいよね、ただそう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 、だったらいいんだけど、全部嫌な言葉を言ってくる、ネガティブなことを言ってくる人とか嫌かも。なんでわざわざそんな言い方するの。え、そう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 ってなっちゃうから、周りにいてほしくないから。うんうんうん。どんな高校生だった？マセてたね。え、そうなの？うん、マセてたと思う。だから、うん、18、19でキャバクラしたけど、確かに。その時からにはもう自分の中でも遊ぶ時期も終わってたし、うん、仕事に熱心できるぐらいのやりきってたから、高校生の時に結構遊んだりとか、うん、バイバイしてたから、うん、もう18、19は仕事みたいな感じだったから。早いね。早かった。早いね。それはマセてるわ。3、4年ずつ早かったから、うん、その頃には大人やったかもしれない。あやちゃんずっと変わらなさそうやな。あやこんな感じ、まあ、ずっとこれ想像つく、うん、なんか陽キャのウェーってずっとおりそう明るいやつだった。明るいやつ。今ハマってること、自然巡り
にハマってる。そうなの。いろんな自然に行くのがハマってて、うん、車とかで巡るってこと。そうそうそう、なんか滝見に行ったりとか、うん、神社に行ったりとか、うん、そんなにハマってる。やっぱ心象する全然普通に元気だけど。そう、元気だけどパワーもらえに。そう、パワーをもらえに、まあ、でもリセットできるもんね、気持ちが。そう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 、それにハマって、なんか自然が好きな友達多いからなんかそういう、でもいつもさ、こうネットに囲われてるからね。そうかも ね、日々が。確かに、デトックス、デトックス大事。そうそう、にハマってる。ハマってっていうか、姫基本的に趣味がめっちゃ多いから、うん、確かにね、カジノとかもやるしね。そう、カジノもポーカーもするし、スノボとかウェイクボードとか、うん、めっちゃやるから、アニメも見るし、うん、常に何かにハマってるね。すごいね、いいよねそれって。仕事が忙しい中ハッピーに生きる人忙しいから、仕事が終わった後の楽しみを作る。ああ、大事だね、うん、旅行の予定とか、旅行とか、ちっちゃい幸せでもいいもんな。そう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 、今日はこれを頑張ったらこうとかね。そう、忘れられない言葉。忘れられない言葉、忘れてまうねんな忘れてまうねん姫マジで。悩むな、ないな、不意に思い出すけど忘れちゃう。いいことやな、それもメンタル大事お互いの存在を知ったのはいつですか。あやは、あの YouTube 進撃のあーなんでしょうね、の YouTube 見てて、それ、え、何で知ったっけ。あや誕生日の動画みたいな、うんうん、18歳19歳みたいな、うん、タメって見えて、それで YouTube 見た気がするんだよ、うん、でタメなのにみたいな感じで見た気がする、うんうんうん、それで知った。え、もう分からん、もう自然に知ってた。確かにね、自然に回ってくるよね。そう、何で知ったってむずいよな。確かに、はい、YouTube 見てたから、うんうん、それで知った。あ、旅行で一番良かったところは？うわ、よいよ、せーので行ってみる。合う気がする。合う気がする。せーの、サンタモニカ。あ、わかった。え、サンタモニカなの？いや、わからへん。なんとなくあやちゃんこの間行ってたけど合わせに行った。なんで？いや、どこやろな。え、ハワイ。ハワイいいよねって。ハワイは気候が最高やね。そうなの。ハワイがね、ほんと大好きやや。でも、どこもマジで海外って、それぞれいいとこがあるからな。うん、何が好きなの一番。その海外って。その山とか海とかさ。でも、山登りは、マジでよかった。ハワイのやった。あ、やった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 。よかった。そっち系あんまりもともと好きじゃなかった。うん、でも、やるしかないなと思って。やるしかない。ついてった時があって。うん、もう最初の15分くらい、マジで来たこと後悔してたけど、うん、途中からもう諦めモードになって、うん、登り切った時には、うん、やってよ。ね、気持ちいいよね。山登りってマジでやってよかったと思う。わかる。あやもハワイで初めてやったから。やった。今初めてハワイ。うん、ね。どこ登ったの？なんてとこだっけ？ここヘッド？この結構険しい系。結構険しい。え、あれなってる？階段なってる？階段じゃない。あ、そこじゃない。そこじゃない。なんかもっと険しい系の。そう。ダイヤモンドヘッドは登ってない。こんくらい？結構喋った。喋ったよマジで。じゃあやがゆめかちゃんに気になること質問しよう。なんだろうな。みんながゆめかちゃんの知りたいこと。食生活とか気になる。結構食べるよね。そうね、気にしてなくて。太らない体質もと思った。ちょっと太りにくいのもあるし、うん、なんか年齢上がっていくにつれ余計になんか太らなくなってきた。わかるわかるわかる、まあ、うん、高校生の時とかは、まあ、部活してたし姫、その中3まで、うん、バスケしてて、うん、なんかよく食べてたし、うん、高校になってからもバイトしててまかない食べてたから、うん、めっちゃ太ったし、うん、なんかどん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 大人になっていくにつれ痩せてって。から仕事してる時は、うん、昼起きてウーバー頼んで、うん、で夜同伴して、うん、仕事終わりにラーメンとか、まあ、なんか食べて帰るみたいな、うんうん、ルーティンで3食食べてたから。それでも太んない。うん、その代わり姫結構水飲むから、うん、ジュースとかよりも韓国とか来たらあれやけど、うんうん、それぐらいかな。お酒も姫飲まんかったから、うんうんうん、基本でも米好きやねんか、うん、だから結構お腹を米で満たしてるかもね。パンとかじゃなくて、あ、小麦じゃなくてね、うん、やっぱなんだろう、めっちゃ出るしな姫。あ、そうなんだ。食べて出て食べて出て食べて出て、いいね。めっちゃ消化早いから、うん、あとなんだろう、これからのこととかじゃない。確かに。だから姫が多分今これがどうなんのって多分気になられてるやん、うん、確かに。これからどうするの。でもまあ姫もほんまにこれがどうするの分かってない。でもこれからどうするのっていうので、やっぱ姫はポーカーずっとやりたいから、うん、ポーカーの店出したいし、うん、それを東京でやるか大阪でやるかとか、うん、なんか自分のやりたいことを決めてたけど、やっぱ可能性が、うん、違う可能性が出てきたら次悩むやん、うんうん、でもめっちゃ悩んでるから。やばいね、悩むこといっぱいじゃん。いっぱいじゃん、いっぱいだすごいじゃん。ただそれでそのキャバクラをみんなが引退って言ってるのをすごい困ってた。さっき話したけど。確かにね、言っとこう大きな声引退してません
出てます。減るは減ったよ。とりあえずもう今年はでも出えへんし、そうだよね、年明けもこう今までみたいにもうやってくってより、姫が一番はやっぱりなんか女の子たちがさ姫を目当てに働いてくれる子も中にはおったから、うん、その子らはさなんかこうジャッみたいな、うん、できんや姫も、うん、姫ができることもやっぱあるやろなと思うから、うん、女の子たちには協力したいしとか、うんうんうん、そっちがやり残してるから。なるほどね、先輩だねめっちゃになってったね、どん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 、ね、でもなんか結局好きやねんなキャバクラが。さっきもなんかやつだけどさ、うん、仕事今行ってなくて3週間ぐらい経つけど、うんうん、出たくなる。大阪におったら出たくなっちゃうし、ほんま好きやからさ、うん、天性のキャバ嬢じゃんすごくね。あやちゃんでも一回さ見て姫キャバクラの接客してみたみたいな、うんうん、天才コミュ力の天才マジ。あやちゃんは才能はね、あやちゃんの人の懐の中にこう嫌味なく自然に入れるってほんまに才能やね。それは本当に身につかれへんからこう真似できるもんでもないし、うん、さっき言った妹キャラっていうのもそうやけど武器やから、うん、多分キャバクラでも結局成功してるやろなって感じ。あのそれこそその YouTube で見てた時に前もめっちゃやってみたいなって思ったことあったよ。あ、思っちゃうよね。思う思う、うん、うわやってみてみたいななったけど、けど普通に女トラブルの揉め事とかないから意外とないから負けたらあかん。そういうのが怖くて勇気出なかった。あれもしたたかさがめっちゃさあざとさやる気とか、うん、全てがやっぱ金揃ってる。そうだよね、みんなその売れっ子って。そうだよね。あ無理無理絶対無理。負けん気、まあ、どんどん自然に出てくるもんやねんけど、うん、あやは本当に向いてないと思う。だってすごいんだよ。だってご飯とか食べてちょっとした動きでもすぐ気づくのね。なんか今日言われたけどそのあやちゃんにさ、多分なんだっけ、あそうこうやってやってて、あやがご飯食べてる時にね、でちょっと寒いなと思ったから これをね凍ってしただけの。そしたら寒いって言ってきて、すごくない？自分でもなんかもう自然やねんな。多分寒くてやってたの、あやも無意識に、うんうん、そしたら寒いって言われて、え確かに寒くてやったわってなって、マジですごい天才だよ。ずっと今別に見てるわけじゃないし、うん、気にかけてるわけじゃないけど、うん、多分職業病なんやろね、うん、すごい。一応やっぱり先回りしてあげないとって思いながらやってたし、相手がどうやったら喜ぶかなって、仕事中は仕事の方でやるやん、うん、でももう別にオフになってもいけない、勝手にね、うん、勝手になっちゃう。別に苦じゃないし、気使ってるとかじゃなくて、じゃないじゃない。だからなんか気使われてんのかと思ったや、え大丈夫だよみたいな思っちゃって、その気使わないでって思ったけど、いや自然とやっちゃってるからみたいな言ってて、すごい職業病ですね。天才、天才、天性のキャバ嬢。こんな感じで天性のキャバ嬢とコラボしました。ということでなんか会うこともいいやから、もう今から本当にマッサージに行かないといけないので、もう終わります。結構喋った、一時間喋った。あ、本当だ。マッサージ行って、寝て、起きて、大きなクロワッサン食べて、帰ろ。帰ろ。一泊やから、あやちゃん、どうぞ。ありがとうございました。ありがとうございます。あやちゃんのファンの皆様。バイバーイ。